き疲れた。何度も何度もそう思った。生まれ変わることはできないけど、生まれ変われなくたってやり直せるんだ。忘れかけてた大切なものを教えてくれたんだね。僕は必ず見つけてみせる、その答えを。愛してる、台湾マンゴー。